はい、皆さんこんにちは、アンチです。今日も動画見ていただき本当にありがとうございます。はい、今回はですね、正しいお風呂の入り方ということでですね、お届けしていきたいと思います。はい、まあ、先日もねショート動画で配信したんですけども、これもね質問いただいた内容なんですよ。その質問というのがですね、この長風呂、長湯にですねデメリットありますかということだったんですけども、まあ、僕もね、このお風呂が大事だということですね、重要だということですね、動画で配信を、何種類かしてるんですけども、僕はですねおすすめしてないんです。長風呂についてはですねおすすめはしておりませんので、今回ですねちょっと具体的にですねお届けしていきたいなと思います。でやっぱりねお風呂っていうのはですね、よく体温まることによってですね、いいことなんですけども、この長時間の入浴はですね非常に体にデメリットがたくさんあるということなんですね。で例えばですね、このお風呂を入りすぎてですね脱水症状やのぼせのリスクが高まるということなんですね。あとはですね肌の潤い成分までもですね失われることで、乾燥肌になるリスクが高まりますということなんですね。でこれね僕もですねお風呂入るっていうのはですね大事なんですけども、長風呂は本当注意なんですよ。で具体的にですねこの脱水症状やのぼせなんですけども、これ熱いお風呂に長時間入ればですね汗が出てきますよね。で汗が出てきた時にですねこの体内の、体温であったりとか、心拍指数、血圧などが大きく変化して、それらを調整するですね自律神経にはですねたくさん負担がかかってしまうということなんですね。その結果ですね自律神経にある細胞内で活性酸素がですね大量発生して、細胞がですね酸化してですね錆びやすくなってしまうということなんですね。それから疲労が起こるということなんですね。でしかもですねまた寝つきも悪くなるということなんで、この、ね、長風呂、長湯で、ね、使っている方は本当に注意してほしいと思います。で2つ目がですねこの肌の潤い成分を失うということなんですけども、これ適度な温度を入浴するとですね肌がしっとり潤うんですですけども、長くお湯に浸かりすぎるとですねこの肌のセラミドっていう保湿成分がですねお湯に溶け出してしまうんですって。で肌を守る機能が低下して逆に乾燥するっていうことなんですね。またですねもともと肌の保湿成分が少ないアトピー性の皮膚炎の方や乾燥肌や敏感肌の方はですね注意してくださいっていうことなんですけども、で僕はですねおすすめしているお風呂の入浴の時間なんですけども、40度のお湯で10分以内がおすすめです。まあ、10分以上入るとですね指もまあふやけてきますよね。僕もですね今自分で決めてるのが、まあ、10分以内、まあ、8分ぐらいなんですね。タイマーをつけてるんですけども、そういった形でですね入浴をコントロールしてほしいと思います。対策としてはですね入浴の際にはですね途中でお風呂から出たり水分を補給するということですね。あとですね保湿剤入りの入浴剤を使って肌の潤い成分を補給するとかもですね、おすすめなんで、長湯どうしてもお風呂に長く浸かりたい方はですねぬるま湯のお湯にしていただくとか、ちょっと上がって足湯にするとかですね半身浴ですね、そういった形で全身浸かるのは8分ぐらい、まあ、10分ぐらいですね、10分を目安にしていただいて、半身浴だったりとか足湯にしていただくとかですね切り替えながらコントロールしてですねなるべく水分を補給したりとか、保湿剤入りのですね入浴剤を使うとかですね、いろんなことをこう試みていただける方がいいと思うんですけども、お風呂に入って疲れが取れる、お風呂に入って体をですね温めることはいいんですが、長風呂は注意してください。今日からですね長風呂はやめてください。はい、よろしいでしょうか。はい、まあ、こんな感じですね、今日は終わっていきたいと思うんですけども、よかったと思ったらいいねのボタン、チャンネル登録の方ですねぜひよろしくお願いします。ではまた次回お会いしましょう。さようなら。